いびきって悪化するものなのでしょうか？実はいびきが悪化してしまう習慣もあるんです。全部で5つあります。1つ目は飲酒です。特に寝る前のお酒、いびきを悪化させる NG 習慣です。中には寝る前にお酒を飲むとよく眠れると考える方もいらっしゃると思います。確かにアルコールの睡眠作用によって寝入りはスムーズになるかもしれないんですが、利尿作用や脱水作用によってその後の睡眠リズムは大きく崩れてしまうんです。さらにアルコールは通常よりも下の筋肉を弛緩させるので、さらなるいびきの悪化の原因にもなります。どうしても寝る前にお酒を飲む場合は、ごく少量だけ飲むようにしましょう。